ドジャースのムーキー・ベッツがロイヤルズ戦で死球により、左手を骨折した事故が SNS 上で大きな騒動を引き起こしている。投げたのはロイヤルズのダン・アルタビラ。この事故が故意ではないと彼とチームは説明しているが、ドジャースファンはその説明を受け入れていない。特にアルタビラの XQ ツイッターは、父の日に彼が娘に感謝の意を表した投稿に批判が殺到。ファンからは、ムーキーも父親だ、という声や、彼はグラウンドに崩れ落ちた。最悪な投球だった、と非難するコメントが多数寄せられている。試合後にアルタビラは、全くもってこいではない、と語り、ベッツの無事を祈っているとも付け加えたが、ドジャースファンの怒りは収まらず、SNS での攻撃は続いている。この事故によって、ベッツの骨折だけでなく、球界におけるファンの反応の厳しさも浮き彫りになった。こんな不幸な事故が起こらんように、極力バッティングの妨げにならないような、ハードプロテクターをつけた方がいいと思うわ。ベッツ選手が抜けることが本当に悲しいし悔しいが、ファンならば考えて行動してほしいで。ベッツ選手も誹謗中傷することを望んでなどいないだろうし、そういうことが起こってるのだと知ればさらに気持ちが沈むはず。ベッツさんは誹謗中傷は望んでないで、すっぽ抜けやろ。残念ながら死球も怪我もイップスも野球の一部、ファンはそういうのを受け止められるようになりたいよな。すっぽ抜けたって言ってるけど、あの打席やたらとインコースの球が多かったんよな。バットと手がボールで挟まった感じで痛そうやったわ。インコースが得意なベッツだが、踏み込んでしまって避けきれなかった感じやろか。ファンとして悔しいのはわかるが、報復死球が応酬するような荒れた試合じゃないし、故意じゃないのは間違いないやろ。球場のブーイングはいいけど、追い打ちで SNS 攻撃による誹謗中傷はいかんよ。